皆さんこんばんは。国防ニュース最前線の時間がやってまいりました。今日も伊藤敏之元会長に解説をしていただきまして、私は再びリモートで出演をさせていただきます。伊藤さん、よろしくお願いいたします。米中関係が非常に、激化しているというか、特に最近ですね、ポンペオさんの演説というのがあって結構すごいことを言われていたんですけれども、なんかあんまり日本ではそこをちょっと集中して取り上げてないような気がするんですよね。でもずいぶんこれはインパクト大きかったと思うんですよ。大きいと思いますよね。ただおそらく日本の捉え方、メディアの方を中心にですね、あ、だってこれは大統領の再選用のあれでしょって言って、多いそれが、はいはい、常にそうじゃないですか。何かアメリカがやると、はい、それはトランプの選挙のためでしょという論調がすぐボーンと流れて、あれだけインパクトのあること言ってても、中身よりも選挙活動の一環でしょとどうも捉えられちゃってね。確かにそういうところありますよね、それで済ませてしまって。あと結構私も気になるのは、ニュースとかで米中関係がもうね、非常に悪化していますと、日本としては、これをなんていうか見守るしかありませんみたいなですね言い方が多いんですけど、いや私たち当事者でしょって、もう本当にテレビ局に電話したくなるんですけどね。まあ、だから分かんないんでしょうね、どうしていいか。みんな、なんかその米中関係が悪化しているという文脈でしかこれをこう見ることができない日本人ってかなり、北朝鮮のミサイルの時もそうですよ。わあ、怖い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 、じゃあどうするの、やっぱり話し合いですかね、とかねだから話し合えない相手だからどうするんだって言ってるのにね。いや、今もって話し合いだっていうね、よくあれでみんなコメンテーターと言ってねやってんだと思いますよね。いや、でもそれでお金もらえるんだったらなんかやろうかなって思う気もしますよねなんかそっちの方がウケるんだったらっていう気もしますけど、でもこのね、ポンペオさんのこの過去の歴史まで否定してるじゃないですか。どうですね、こうアメリカの政策は間違いだった、誤りだったってここまで言うって初めてかなって気はしますけどね。まあ、だから実際はペンスさんですよね。あ、そうですね、元々は、はい、あのペンス演説をさらに、はい、加えたみたいなもんで、私からすればもうペンスが言ったことの、はいはい、ダイジェスト版みたいなイメージですよね。そうですね、だからもっとだから本当ペンスの時にみんなおおっと思わなきゃいけなかったのが、なんかあれはさておきと、で翌年去年のを聞いて、あ、ペンスもトーンが変わったとか言ってね、はいそういう解説するじゃないですか、日本の人たちは。はい、全然変わってねえんだけどなと思いながら、はいはい、だからなんか自分たちがいい方いい方にこうね通るんですよ、日本の解説する人たちも。いや、そうは言ってもなんないから大丈夫みたいな。はいはい、でもこれは本当本気だと思いますよ、私。アメリカはだから完全に呼びかけたんですよ、同盟国のみならずインドも、だから完全に封じ込めましょうと。はい、だから冷戦、再冷戦を中国がやるぞと言った瞬間ですけどね。それはでもペンスが2年前に言ったんですよ。だから当時のあれですよね、ウォール・ストリート・ジャーナルじゃなくてもう一個の経済の方のあれは、あ、これで冷戦が始まるって書いたんですよね。あ、はいはい、だけど日本はCNN とかそっちの記事ばっかり訳すから、そうすると、はい、めっちゃ選挙目当てだとかさ、そういうのを書いちゃうという関係ですよね。確かにそのペンス演説ってなんかなんていうんですかね、非常にこう真っ当すぎてというか、とても長かったですし、なんていうんですかね、そのもちろんインパクトはあったんですけれども、なんかああそうなのかなという、今回のそのダイジェスト版で特に共産党が悪いんだと、中国共産党が悪くて普通の中国人は悪くないと、ここの終結をした瞬間なんです、ある意味ペンさんもより分かりやすい、ペンさんもやーって言ってるけど45分間だからどれが中心やねんってなるじゃないですか。だけど今回は短い演説の中に普通の中国人の方と
あの悪楽通非道の習近平を中心とした、はいはいはい、8000万人のこのたった 6% かな 7% の集団のは悪いけど、それ以外の 97% の人たちは言ってませんからっていうのが一つ大きくポイントになってるんですね。でこれってだから悪の帝国って言ったあのレーガンの時と同じですよ、はい、ね、あのソ連の共産党を叩き潰すっていうか、はい、多分ね大体焼き直しなんですよね。だからソ連に対してやってきて最後ソ連を崩壊させたあのイメージをずっと持ってるんですよ、このトランプ政権っていうのは、はい、やっぱり分かりやすくないとっていうところで、ほらペンスさんってなんかこう割とインテリ的な話というかですね、本名はインテリじゃない、ヤバンジ、そういう そうにはなるほどなるほどっていうところあったかもしれないですけども、かなりその広く多くの人に理解させるためにはかなりまあ簡潔に、非常にシンプルなあのストーリーにしていかないといけないのかなという点では、非常にもっとより多くの人にインパクトを与えたのかなって気はしますね。そうですね。だからよくまあ日本でも読めるあのね、法輪功の人たちが書いてる新聞があるじゃないですか、はいはい、もう いつも俺たちが言ってる通りのこと言ってくれたと、アメリカがですね、はいはい、アメリカの党はまさに普通の中国人は悪くないんですよと、我々も含めてと、うんうん、でもこの共産党がひどいことになってるから、はい、そこと峻別してくれと、はい、だけどトランプは ね、チャイナウイルスっていうでしょだから本当はチャイナコミュニスムコミュニストウイルスって言ってほしいのにチャイナウイルスって言っちゃうから、なるほど、いやいや別だけどみたいなね、はい、あそこが大事ですよね。あの中国人にはいい人がいるとか必ず反論する人がいるので、チャイナコミュニストウイルスだっていうことは、まあ、我々も注意してあの発言していかなきゃいけない点なのかもしれない。それも、まあ、ある意味分かりやすくボーンと言った感じですよね、はいはいはい、だから最近はその、まあ、ポンペオさんとかトランプ・スペンスさんだけではなくて、まあ、FBI の長官であったりとか、まあ、いろんな方が、まあ、対中国に対するかなりその厳しい、まあ、しかもその具体的なあのことを言ってますよね、まあ、例えばそのスパイの、まあ、調査をする中でそのなんか5000件ぐらい案件があるけど半分は、まあ、チャイナであるとかって、具体的に特にあの、これ言っていいのか、まあハリウッドとかですね、うん、まあ、そういうとこはかなり汚染されてるみたいな、こうかなり具体的なことをどんどん今、はいはい、あれはペンス言ってるんですけどね、はい、あれは2年前のペンス演説言ってるんですよ。あ、はいはい、言ってるんですけどね、はいはい、今回だからそれも全部キュッとみんなフォーカスされて、はいはい、やっとこういろんなあのプレイヤーたちがそれを言い出したんですよね、はいはい、だからよりこうフォーカスされてきて、うーん、だからさすがの日本人も本当にやばいんじゃないのとこうなってきたってことですよね、うん、多分、うんうん、だけどなんか国としてどうするか、ね、日本国としてこれをどうするって全く見えないって感じでしょ、うん、いや日本としてはやっぱり事なかれ主義的なところが、うん、まあ、政府関係者にもまあまだ残ってるのかなって気はしますけど、ね、やっぱりだからどう振る舞っていいかが決めきらないんでしょうね。いや、例えば、その、自衛隊が使っているものとかですよ。まあ、よく私も話しますけれども、今、その、まあ、比較的、その、民生品に近いような物品に関しては、使用証なんかは厳しくできないことになっているので、まあ、競争性を阻害する。競争入札ですからね。はい。競争入札。で、競争性、透明性、競争性ってものを重視したので、例えば中国はダメとかっていうことは書き込めなくなってますよね。ということは、もう中国由来のものがあると、うん、まあ、いうことはまあ言わざるを得ない。そういう現状をこれアメリカが知った時にこうどういうふうに日本対応してくるか、ね、何やってんだこのバカって言われますよねまず第一声はそこですよね。そうだからね、これ本当ひどいんですよ。パソコンゴーッとあの一時期だから文書管理がなんか悪くて全部パソコン変えろみたいな話になって、はい、情報漏洩とかなんかって入れたの全部中国製、はい、もう真面目にやってんのかお前たちって言いたくなりましたもんね、はい、現役の時でしたけど、でも彼らは言うにはいや一般に競争入札じゃないとダメだからこうなるんですと、で本当いやちょっと真面目にやろうよって言いたかったですけどねだからもう抽出検査で本当にバックドアがないから全部調べ直したんですあれ。ああ、じゃあかえってお金かかって労力もかかってね、ちゃんとしたものをちゃんとやれば、だから結局その今お役所
というかね、言っちゃなんですけど、やっぱり当事者の人たちだってそう決まりですから、うん、やっぱりこう抗えないっていうところがね、うん、あると。だからそのどうしてもこういうのがあると、じゃあ自衛隊どうするとか外務省って言うけど、うん、僕は多分ね経済犯ですよ本当は。キーは、はい、だからそのために NSC に経済犯作ったでしょ、はいはい、あそこがだからそういったアメリカの考えを受けて、じゃあ経済的な部分で何か中国との関係の中でどううまくやるかっていうのは、うん、あれ間違いなくやってると思いますけどね。うん、そこがキーだもんだって、うん、だから国務省が出てきたってことはそういうことですよ、はい、国防大臣が言ってる、はい、国務長官じゃないでしょ、ポンペオで国務長官が言ってるってことは大きい部分はやっぱ経済の部分なんですよ、うん、経済ならあるいは他の農政もそうかもしれないし、あらゆる分野において対中政策を考えましょうと、で、いろんなことを勝手に指すなっていうことだから、うん、そっちの面なんですね。で日本はそれをざくっと言うならば、いわゆる経済面ですよ、経済から見た、あの安全保障の部分をしっかりとブロックしたりプロテクトしたり、あるいはアメリカと一緒になってやるというところが求められているから、だそういう意味でも、まあ、安倍政権さすがに早めにバーンと作ったでしょ、うん、NSC の中の経済班はね。そうですね、そうそうそう。でももうすでにその民間レベルでこの防衛省の備品ですらですよ、これから全部洗い出すのも大変だと思いますけど、その一般社会においてはもう中国を切り離したら全く手に入らないようなものも、あのマスクだってそうだったわけですし、はい、これアメリカだってももちろん一緒なんですよ。それはだから安倍政権バーンって言いましたよね、考え直すって言って、はいはい、だからやっとだから全部輸入ってやってたやつをちょっと変えようと、もっと自前でだから日本に戻せみたいなのも言ったでしょ。だからあのコロナってやっぱりこう大きかったんだと思いますよ。そうですね、そうこれを機に、あの何も日本って自前でやらないから、危機の時に対応できないから、やっぱバックジャパンじゃないけどね、全部戻せみたいなのを、これも安倍総理バーンと命令しましたもんね最初に。まあその当然日本にねそれだけの今キャパシティがあるかどうかっていうのはあるとしても、まあこれからその、まあ、雇用を増やしたりとか、当然そのまあ日本にとってはもちろんそのいいようにつなげていかれればいいんですけれどもね、うん、間違いなく方向性はそっちなんですよ、でそれが多分、間違いなくアメリカの国務省の、ね、やりたいことと方向性が一緒になるから、はい、だからそっちで頑張りましょうってことだとは思いますけどね。うーん、どうしても国防ニュースだから自衛隊もっとやれみたいな話になるけど、自衛隊は結構やってますからね日米は、うん、そうですね、はい、今までだって対中抑止という意味でいろんな動きしてますから、はい、そうですね、だからまあこれを粛々とやっていくんじゃない、うん、防衛省としては、うん、それを目をしちゃって防衛省の中のそういうところは見直して、はい、しっかり排除するっていうことをしていくんでしょうね。うん、日本全体としてはそのかなり、まあ、まだね政治的にも一本化されてないところもあって、まあ、ふわふわし相変わらずしてるんですけども、諸外国なんか見ると、ね、そうですね、あの急に自民党って、まあ、やるぞって言ったらシューッとかなるでしょ対中って言ったらシューなんかまあいいやみたいな感じになるでしょ。やっぱすごい力持ってるんですよね。そうです ね、もう野党がっていう話じゃないですからね、うん、だからあの政治部の子たち曰く、ね、あの人はみんななんかようわからん人に見えるけど政治指数はもうべらぼうに高い人ですからみたいな感じで、うん、すごいらしいですよ二階さん。あ、そうですか。ようわからんでしょ、すごさがいや、あのいや分かりますよ。だからすごくね負けそうな候補者のねところにあのちょっと行くだけでうわーってひっくり返っちゃうみたいな、その何のマジックなのかちょっとわからないですけど、あるみたいですね。人間力ですよね、うん、まあ、そういう存在は非常に、まあ、手放せない、まあ、重鎮であることは間違いないと思うんですけど、その人が、ね、いや中国とは全て戦うんじゃねえみたいな感じになるでしょ、みんなは、って言ってたら、うーんそこですよね。そこはもうちょっとね、まあ、本当に間違いなくだからヨーロッパもイギリスもね含めてみんな動き出してるわけですよ、
そうなんですよ。だからイギリスとかオーストラリアとかかなり変わってきましたね。随分動きがなんか、まあ、そこの花とかこう決断が早いというかですね、日本ってもうずっとずっとずっとよくわからないまま行きますけど、こうはこう動き出すと早いですね。だからこうコロナでみんな大変なんだけど、はい、体中ということでは、うん、まあ一枚岩に治ろうとしてるって感じでしょ。そうですね、まあ、フランスかどうかはちょっとまだ見えないけどね。でもフランスだってもともと関与はしてましたからね、体調の抑止で、はいはい、そうですね、日米印欧ですよね、うん、5で、で、はい、イギリスフランスですよ。でもこの6カ国の形で封じ込めようっていうのはもう 4,5 年前からですよね、もう動いてて、今回だからそれがまた改めて動き出したっていうことですよね、うんうん、海兵隊の動きもそうですよね。アメリカ海兵隊も今回の編成はそうでしょ。海兵隊はかなり今の再編ということで、バーガー総司令官という方がね、今のトップにおられますけれども、まあ、それ発表した内容というのは随分と画期的な、はい、再編の構想、ね、完全に中国だね。そうですね、もう完全にその今までみたいなその、まあ、テロとの戦いっていうことからも完全に対中国ということに、まあ、だから従来の海兵隊に戻るってことですよね。ああ、はい、まあ言うなればそういう、そうです、もともとだから、ね、着上陸用の組織だから、まあまあそうですよね、はい、だからその敵と向かい合ってただけであって、はい、それがこの 9.11 以降をテロとの戦いに移行されて、はい、ずっと中東の内陸で戦う人たちになっちゃってたわけですよ、はい、陸上戦力になっちゃってたね。だからそういう意味ではすごくまあ、アイデンティティとしてはですね、まあ、非常に複雑な立場に追い込まれてた部分もありますからね。 それがやっと本来の海兵隊に戻ったみたいな今度やろうとしてますからね。まあ、ある種 その海兵隊 その、まあ、生き残りをかけてって言ったらすごく嫌な言い方になりますけれども、まあ、必要性がまたこう出てきたっていうところ、うん、まあ、さすがなのはこういうフレキシビリティというか、ポーンと情勢が変わったらガバーッと変えるでしょ。いやこの動きがすごいですね。このね、まあ、例えば戦車は全廃して、火砲も、まあまあ、大胆に減らすと、で、まあ、ミサイルを中心として、まあ、行くっていう、もう本当にその、まあ、人もですね、大幅に削減してダイナミックですよね、うん、これハレーション起きますよね普通ね。そうそうそう、だからここがやっぱり、ね、強みなんですよ。でも普通なんか OB の人とかがね、なんかものすごく、まあね、お前なんだとかって言いそうですけど、そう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 、すいません、ちょっと考えが小さくて、日本なら間違いないですね。日本なら間違いない、なんでわしが作ったのをこうやって潰すんじゃんみたいな人が絶対いますからね。わすごいです。いや、アメリカ今いないんですかね。あのね、海兵隊はもともと人の出入りが多いんですよ、毎年 2,3 万がいなくなって 2,3 万入ってくる。だから、アメリカの街で石投げれば海兵隊員に当たるって言われてて、あ、はいはい、だからそういう意味での底力はすごいんですね。あ、で政治家も山のようにいるし、だ 一大圧力勢力なんですよ、圧力団体、あ、 OB って、海兵隊 OB に手挙げろって言ったらほとんど手が上がるぐらいすごい力があって、だから彼らはなんで日本で人気がないのかがわからないって言うんですよ。そうですよね、そうですよね、はいはい、そう、コマーシャルだってめっちゃかっこいいしね、一番海兵隊のリクルートのコマーシャルって、はいはい、もう映画みたいなんですよ。あ、わかります。だって米陸軍の人が、いや俺陸軍だしみたいな、そういうとこありますよね、あいつ海兵隊やからみたいな。そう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 、いやいや全然私たちから見たらね、そんな変わりませんけどみたいな、そういうとこありますよね。なんで日本であんなに海兵隊叩かれてるのかわからんって言ってましたからね。あ、もともとそういう温度差を持って日本に来るから、え、なんで俺たちそんな使いみたいな、そう、それありますよね、うん、だ当時のだから総司令官と僕会いに行くと真剣に言ってましたよ、本当に人気ないのかとか言って確認しない、確認されました。はい、だから全部こうやっていろいろ動きがもう出てるんですね。うん、それも全部対中という意識の中でみんな動き出してるのは間違いない、そうすると今ね、海兵隊とまあ共同でやろうとして、まあ、いや、まあかなりそれが進んできてる陸上自衛隊なんかも、ね、だから同じ方向見てると思うんですよ、今度言う共同訓練、それびっくりですね、
なかなかすごいですよね。これはインパクト大きいですよね。今まで外国でやったからね。はいはい、アメリカではね、そういうのはね、やっぱりどんどんやった方がいいと思いますけどね、やっぱりかなりその対中インパクトっていうのは大きいと思います、ね。あとはもう一つやっぱり西部方面総監のところにいるあのね、陸上自衛隊の海兵隊元機の組織がね、あそこのレベルがすごい上がってるってことですよ。そうです、やっぱりね、水力機動隊をね、やっぱこれから拡大していくっていうね方向性でやってますので、アメリカが認めたってことでしょ。はい、ね、はい、まあ、私はね、どうもあのすぐ陸上自衛隊の悪口言うみたいに思われてるかもしれないけどもうち、そう、あそこはめちゃくちゃ評価してますからね、私現役の時もあの西部あの西部のあのあれです、歩兵ね、普通科連隊、伊藤さん、伊藤さん、あそこはじゃなくて、あそこも、あ、そうそうそう、失礼しました、あそこもね、も評価されているということで、今回は、これまでにしまして、また次回も解説よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。